皇帝陛下万歳は、ドイツ帝国成立の1871年から、崩壊した1918年までの非公式な国家。帝国成立以前、この歌は、プロイセン王国の国家であり、戦慄は、イギリス国家である、女王陛下万歳、リヒテンシュタイン国家、若きライン川上流にと同様のものである。この両方の理由で、ドイツの他の地方では、 この歌はあまり人気がなかった。ほとんどのドイツの民族主義者の支持を取り付けるのに、失敗しただけでなく、バイエルニア・ビュルテンベルク、南ドイツの諸都市でもこの歌は拒否された。第一次世界大戦敗戦後、帝政が崩壊した後に、ドイツの歌がドイツ国家として、バイマル共和国で制定された。ラインの守りは、ドイツ帝国の第二の国歌であり、 帝政崩壊まで使用されたが、帝政崩壊後、国家としての役割に終止符を打った。歌詞はもともと、1790年に、デンマーク国王クリスチャン7世を記念して、ハインリヒ・ハリースによって作詞された。これをもとに、ドイツ帝国で使用するために歌詞が改編された。ハイル・ディルイ・ム・ジガカンス、ハーシャー・デバ・ター・ランズ、ハイル・カイザー、 ディル FHL インデスローンズグランツダイホヘボンネガンツ、ans, リブリングデフォルクスズザインハイルカイザーディルニヒトラスウントレーシュゲセチャーンダイスタイル h h をフルステンシュティーンリーベデバターランズリーベデフライエンマンズグランデンデンハーシャートランビーフェルズイムミアハイリガフロン GLH, GLH, ウントアロッシュニ FRS, ファーターラント、ビーアーレシュテイオンダンムーティッシュフュアーイネンマン、ケンプフェンウントブルーテンゲルンフュアトランウントライヒ、ヘンデルウントウィッセンシャフトヘベンミットムートウントクラフト、イヤーホープトエンポルテ、クリーガー、ウントヘルデンタットフィンデンイヤーロービルブラッドトロイ、オーフジホーベインドルト。アンダイナムトラン、ドールンダーステッツズ、BLH、NA、ウンスラフロガ KHN アウフ,フホアシー、ハー。 ビーソーストールズウンとヘアワイラフト、ウーバーラントウンとミーアーウィズインデアドイチェアルフラメンデン、ブリック、セー、カイザービルヘルム。ヒアライング、デンズボックスジル、デアメンシュハイトストールズ、FHL、インデスローンズグランツ、ダイホヘボンネガンツ、リブリングデボックスズウザイン、ハイル、カイザー、ディル。これらの歌詞は、ドイツ皇帝よび、プロイセン国王である。 ビルヘルム二世の知性に使用された。一万歳、勝利の王冠をいただきて祖国白示す大君よ。皇帝陛下万歳。輝かしき帝座に、すべての喜びに満てられて民に愛されたる。皇帝陛下万歳。軍馬と騎士のある巨大なる。守りさえ皇帝陛下には、敵はず祖国への愛こそ自由人への愛こそ大波に、タイる岩尾のごとく。 帝座を固く守るなれ聖なる炎よ。燃え上がれ決してゼウマジ祖国のために。我らは皆立ち上がる。皇帝陛下のために勇気を持ちて、喜びと共に戦い地を流す帝位と祖国のために、消費と知識勇気と力を持って、これを引き上げん。戦士と英雄の行いは決して口ざる誉れにして、決して口ざる中列なり、帝座の下にて。 皇帝ビルヘルムよ我ら国民の長き誉れにして人類の誇りを輝かしき帝座にすべての喜びに満てられて民に愛されたる皇帝陛下万歳。ありがとうございます。